はい、今回はバイクとランでもやりましたけど、まあ、トレーニングの強度を効率よくしましょうということをね、少しずつやっていきたいと思うんですが、はい、水泳に慣れてない人って、はい、頑張って泳いで、はい、で端に着いたら呼吸が落ち着くまでしばらく休んで、はい、ね、でまた泳ぎ出すっていうことを繰り返すんですね、はい、でそれをやっているとなかなか続けて泳ぐことができなくなっちゃう。なので、まあ、心拍数を取るというよりは、時間を決めていただいて、休む時間は何秒間ですよっていうふうに決めてもらって、はい、でその何秒経ったところでまた次の 50m に進むとか、うん、っていうことをある程度決めてもらった方がいいんですね。そうすると人間とうまくできていて、体がそれに慣れていこうとしてくれるので、ちょっと辛いかもしれないけど最初は、時間を決めて次の2本目3本目っていう風にしてもらいます、はい、でその中で心拍計が使えないので水の中は、ね、はい、こうやって指で脈を取ってもらって10秒間に何回脈を取るかなとかっていうのを途中で取りながら確認していくといいと思いますので、はい、そんなトレーニング方法をこれから、はい、やっていきたいと思います。はい、頑張りましょう。お願いします。はい、はい、それでは実際にトレーニング入っていきたいと思いますが、はい、さっきタイムを測ったら 50m1 往復泳ぐのに55秒だったんですね、はい、で、まあ、20秒くらい休んでっていうふうにしようと思うので、はい、1本のサークルを1分15秒サークルにしたいと思います、はい、で、まあ、1分かかって帰ってきたら15秒休む、55秒で帰ってきたら20秒休むということがあります。それを5回繰り返しましょう、はい、で5回繰り返したらここで脈を自分で時計を見て、10秒間の間に脈をいくつするか数えてみてください。わかりました。はい、ちょっと頑張ってやってみましょう。はい、ね、はい、こう見ます、はい、よーい。はい、15秒前です。はい、やばい。はい、じゃあ10秒間脈を取りましょう。はい、よー、はい、はい、さあ、OK、練習できました。ね、それを6倍すると1分間の心拍数になります。はい、結構頑張ったね。はい、こういうふうに時間決めてやると、ね、結構息上がるけど、今はちょっとハードになりましたけどね、少しもうちょっと伸ばしたらいいし、力が抜けてくるとこれはもっと楽になる、はい、ね、はい、今回ねサークルを決めて、はい、泳いでみたんですけど、はい、どうでした？いや、なかなかきつかったですね、はい、ちょっと設定もきつかったと思うし、はい、ちょっと1本目がね、うん、早かった。はい、力んじゃいましたね。それで後半つらくなっちゃった、はい、脈もこう取りながら、すごく速くなってますね、はい、で、あの脈をずっと取っていくと、あれもね、楽になっていくと、あの脈の数が減っていくので、そういうのは、まず体力的なところもそうだし、はい、慣れていくのもそうだ
動きも良くなる、効率も良くなる、はい、頑張ります。しっかり練習して強化していきたいと思います、はいはい、絶対成長が分かるから、はい、そうです、測りながら、はい、はい、頑張ります、はい。